ご視聴ありがとうございます。イカネバのマーチです。2021年8月28日中潮です。本日はカヤックフィッシングの動画をお送りします。よろしくお願いします。めちゃくちゃ浅いです。水深13メートル。あ、外れた。何だったんだろうな今のは。荒株かなんかかな。よし、ヒット。ようやくヒットした。何かいな。結構赤旗だ。赤旗だ。赤旗。やっぱちっちゃいね。赤旗です。25センチぐらいですね。はい、赤旗ちゃんゲット。リリースします。はい、ありがとう。お、ヒット。お、この辺寝魚ポイント。荒株だ。あ、荒株ね。はいはい、荒株ちゃん。はい、リリース。はい、ありがとう。よし、ヒット。重たい。荒株か。え、魚じゃない。引かない。あ、なんか海藻かロープかなんか釣ったか。荒株だ。あ、違う、ウニカサゴだ。あ、これで痛い目見てますからね。これちょっと気をつけない。ちょっとオニカサゴですね。これも外して逃がしますね。危ないからね。ガクガクやってるけど。なんだろう。油断してました。あー、こと引きだ。久しぶり釣ったな。こと引きですよね、確かね。ちゃんとフッキングしてますね。フォールしてる時にくっつきましたね。はい、琴引き。平べったいな。はい、リリース。全然当たらん。よし、乗った。よっしゃ。あー、今のは分かった。ああ、今のは分かりました。ちっちゃいね。
よし、乗った。なるほど、当たりが分かればなんとかなる。当たりが分からんから、3号に変えようか。抱きやすいように。今の当たりよね。今の当たりかな。でも当たりだったら乗ってるやろ、今のは。よし、乗った。あー、抜けた。ドラグが緩すぎるね。あー、今のはいいかだった。今のは僕がヘボなだけだ。よし、乗った。ぐーっと入るあたりでした。もうまただよ、もう本当にもう。よし、はい、釣れました。よし、乗った。ぐーっと入るあたりでした。もうまただよ、もう本当にもう。よし、はい、釣れました。今のはぐっと持っていきましたね。こうティップがぐーっと入っていくあたりだったですね。かける面白さがあるんだね。水深9メートルですね。